6号艇秋元悟選手です。輸出おめでとうございます。はい、ありがとうございます。大村初出走での輸出となりました。はい、だいぶ大村好きになってきました。まあ、そうですね、徐々にですね。はい、はい、さあ、そんな初出走でしたけれども、船足はいかがだったでしょうか。そうですね、まあ、全体的にいい足であるんですけど、特に引き足がいいと思いますね。うん、はい、ですが体感は良くないというお話されてましたが、準優勝戦いかがでしたか。そうですね、準優勝戦もそうですね、まあ予選と比べると、うん、まあ、ちょっと回りすぎの部分がありまして、はい、まあ、そこも体感は良くなく、でも足は、まあ、良かったと思います。はい、うん、まあ、船足はいいとおっしゃっていますのが、はい、明日何か作業というのは考えてらっしゃいますか。いや、明日はまあチルトの調整と、はい、あとプロペラの微調整ぐらいですかね。はい、それぐらいやろうと思ってます。はい、回転を合わせていくぐらいという感じですかね。はい、はい、今節スタートタイミングというのはいかがでしょうか。まあ、そうですね、若干勘よりは遅いんですけど、うん、まあ、いろいろその勘と照合して、まあ、見比べてるんで、明日はきちんと行きたいですね。はい、明日6号艇での登場となりますが、はい、6枠そうですね、はい、そうなると思います。はい、はい、さあ、それでは最後になりますが、ファンの皆さんに一言お願いいたします。はい、精一杯頑張ります。応援お願いします。